ワードの結論なんですけど、これがどけられないんです、でこのままもう身動き取れないうちにシザースリップでポコンっていうのがもう毎度パターンで、それは今なんかわかんないけどこうなっちゃうわけね、はい、こうなっちゃうわけね、はい、で膝がもう完全に、これもう膝どかそうとかなんとかよりもシザースの方が怖いから手つきなさいよ。あ、そっち側につくんですか。とも変わらない。なるほど。ああ。おう、だってここで俺がなんか清水さんでも握ってまかり間違ってケツを浮かした瞬間絶対帰るよ、はい、それをその何回もやっちゃダメなわけよ、はい、もう左に来るに決まってるんですよ、はい、で、だから左に返しに来るならやることは、まあ、はい、左足を上げるとかもあるんだけど、このセットをされるともう左足浮かないのね、はい、あのいろんな理由があるんだけど左足をもう重くされちゃってるから、まあ、こうすればいいじゃん。ここまでよ。ああ、なるほど。怖いのは三角ぐらいだけど、ええ、三角しないと思うから、この左下が床についてると浮かないんだけど、はい、浮けばここに入れば、これも同じですね、三角と。浮いてるよ。こっちに体をこっちに返されちゃうと、正面に。こうしてるときの方が、ねね、力がここでこう返されちゃうと思う、ね、ここで実は胸で膝止めてまた開かしていくから、ね、はい、胸はこっちなこっちだ、はい、だから清水さんの股があのもう抵抗できないんでこれでいいと思う、ありがとう。でもういや本当に同じ、まあ、結構原理的に同じことをやってます。こっちか、カメラカメラカメラ、ちょっと今までのやってみようか、どっか握って、ケツが浮くんだろ、した瞬間、もう絶対ケツの高とつけるように、ね、スターリングしてるっていう、ケツの高とつけるように、たぶん練習にもならないし、この形になったら、ケツとかかとをつけてる、ケツとかかとをつけてる限り、シザースイーパー変えらん、ちょっといくらなんだよ、かわいそう。膝のスイッチってね、ケツとかかとするときはそろそろ耐えらんのよ、はい、浮かしていいよ、はい、浮かしてたら耐えるよ、はい、だからあの重心が上がるからとかいろいろあるんだけど、はい、だからで、新優さんだって、新優さんがこの形になったら全然老いが違うからね、だからめちゃくちゃやばいんだよ、はい、いやとそう言っとかないと絶対ケツ浮かすんで慣れない人なんかしようと思ったら、はい、したらポンってその瞬間帰るからまずつけるわけね、はいはい、つけたまんま右手を横に出すな、はい、で今今菊池さんは、はい、いや膝って床につけとくもんだよねと思っとるわけよ、はい、立ちから始まって、うん、引っ込みがあるから座っちゃえば、はい、それでポイントがつくとか何もないんです。でそこでジョギーが決まって、例えば上下に行きますと、今度このようなひっくり返して、ジョギーが変わると、そっちで全部、ポイント前線になる。で、まあ、パスガードっていうのが、それが3ポイントですが、いわゆるマウンドポジションの馬乗りが4ポイントになる。今、後ろからの馬乗りが、いわゆる10秒でいうところが3秒の馬乗りが、ここでこうしてほしいんですよ。そこはちょっとだから、その10秒の人が、カメラに逃げるっていうのを最初にやっちゃうんで。はい、なんかいいですか、前通りやって、はい、あ、来た、やべえ、うん、でね、ものすごい細かく言うと左足で床を蹴り放って右に倒れてるんです。背中で言うと、肩で言うとそれバッコン落とせば踏める、はい、あっちも行きやすいし、踏めやすいし、はい、いいことで踏んでしょ、分かる。あとはだからこういうポジションを打つと、後ろ今下だったらば、これで上下を入れ替えて、そうそう、なるべく上下を入れ替えて、手ついて、はあ、ここで踏むんだけど体はこっちな、ほら、だから俺の股が広がったら、これでどうし、今ちょっとこっちに来たから、はい、実際だったらまた氷に戻るだけ、踏めるかもしれないこ、はい、うなるだけなんで踏んでいいと思う、はい、また帰るんですか、はい
だから体、うん、俺の腹で俺の左を開かしたい。あ、重量持ってるのも全然重量 OK です。おおおいいの？殺されるとこだから柔道着の重量的に俺はずっと上向かされてる。自分は変な形になってるけど、俺真上向かされてるから横に帰れないんですよ。返せないんですよ。で真上に上げてもいいけど、上げたら落ちてくるだけだから、はい、そういうことはしない。でも別にそれは柔道着で試合に向けてこれでもうボコボコやな。